やってるやってる。うん、なんかこじんまりとしてて可愛い感じ。うん、すごい地元感が溢れてる。確かに。超アウェイ感。すごい見て、つーさん。こんなアリコココの袋が売ってる。本当だ。すごいね。うん、袋で26ユーロ。うん。すごいね。あとこのトマト6ユーロだってよ。すごくない？美味しそう。うん。これ、でもこんな大量のトマト食べれないね。難しいわね。大家族なの。こんにちは。アーティチョークも売ってる。あ、本当だ。アーティチョーク買おっか。そうね。うん、食べよう。うん。なんか美味しそう。あ、つーさん見て、もうジロールが売ってる。あ、本当だ。ジロールだ。ジロールで。でもさ、100g さ、1.8 ユーロしかしない。決めてみる？いいよ。でもリゾートにする米がない。あ、そうね。米買わないとね。うん。どんぐらい？3g さっさ、米と。OK。アントプレス。ウィッ。食べよう。ウィッ。Je prends deux paprika ça, bien rouge, potato ça. Oui, merci. Et un peu de riz, donc. 何のパイがいい？これはフィグだし、これはあれだし、あとペッシュもある。桃がいい ？OK, je vais prendre la pêche plate pour faire de pizza.Non, pas de pizza, tarte, oui, tarte. Combien j'ai besoin? Pour faire une tarte, j'en ai combien? Non. 6. Ok, je prends 6. Pour dire, ça, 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 tout. Merci. Merci beaucoup. Bonne journée. Merci beaucoup. Au revoir. Au revoir. よかったね。なんかさ、パリと違ってお店の人までのんびりしてていいね。まあ、もうちょっとね、忙しいから、ね、なんか忙しいからさ、はい、はいって感じじゃん。なんか鳥屋さんもある。あ、鳥だ。ボンジューボンジュー。なんか美味しそうなんだけど、で、つゆさん、いろいろジジェとかもあるし、どうする？ほんとだ、鳥好きにはたまらない。あ、でもなんか、うん、マリネしてあるやつもあるよ、ワインの、うん、これ結構いいんじゃない？うん、プロゼンカ、うん、これ買うじゃん。おー、じゃあな、これいくらぐらい買う？おー、何キロ？何キロ？何キロ？6キロ50か。3ソングラムとか。3ソングラム。シーズバンチビパンドアイユポベンカ3ソングラムサスカコンビアンド。3ソングラム。はい。ウブ、プテトンプコンテ？ウィオがコンテ。はい、サスカドンク。何個ぐらいずつ？5個ぐらいずつ？五個ぐらいずつ。一人。一人5個とか。五五。Peut-être 10. Comment? C'est au 10. Oui. Sur le corps, filet de lapin, tout comme moi, yo. Oh, oui, yo, ne. なかなか美味しいお肉屋がなかなか買いづらいからね、マルシェじゃない。うん。買っといて、別に置いとけばいい。マリにしてあるからね。じゃあ、ラパン2個買ってみる？うん、いいよ。Et je vais prendre deux filets de lapin aussi, s'il vous plaît. で、こんなバターもあるよ。こんなバター美味しい。見たことない。バター美味しそうだね。買ってみる。もうちょっとしかない。サレー。はい。サレー、デミセル、デミセル。あ、オッケー。だからサレー、セブレモンサレー。はい、サレー、ボソン、サレー、ドン。だから。いや、パッド、いや、パッド、グラン。あ、オッケー。いや、パッド、クリスト。だから、オッケー。じゃあ、デミセル買おうか。いいよ。Alors, je vais prendre une de demi-celle, s'il vous plaît. Oui, un. Oui, un. Merci. Bonne journée. Au revoir. Merci. そしてお魚屋さんもあるんだよ。美味しそうじゃない？ Bonjour. Bonjour. Ça vous dérange pas? Merci. 美味しそうじゃない？ほら、サバとかも目が綺麗。本当だ。どうしようか。あとムールもあるよ。本当だ。どうする？何が食べたい？でもサバは足が速いから、ね、なんかムールいいよ。いいよ。ムールなんか食べてないっす。オッケー。On peut garder de meule combien de jours? Deux jours, d'accord. でもそしたら今日明日食べればいいんでしょ？あ、オッケー。パスタとかね。うん。Alors, je vais prendre un peu de meule, s'il vous plaît. Oui.
別に蒸しでもいいんだよ。酒蒸しに、ね、ワイン蒸しとか。紅食や。うん。Alors, des moules pour combien de personnes? Ah, pour deux personnes, donc. Deux personnes. Oui. T'as fait ça pour un gaucher, non? 1 kilo 4, c'est bien. C'est bien. Oui, c'est bien. Oui, je crois que c'est bien. Oui, c'est bien. Merci. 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 Merci beaucoup. Bonne journée. Au revoir. ね、ここのおじさん、ブーダンノワールの賞を取ってる。ほら、本当だ、美味しそう。サブデランチパーコンダービデオ、サバ。美味しい。美味しそうじゃない？本当だ。すごくない？ブーダンノワール。食べてみる？うん。ボンジュー。Qu'est-ce que c'est ça? C'est de la crème de morue. C'est la morue. La morue, oui. Avec de l'oignon, ah. de l'ail, de l'échalote, du persil. C'est bon, j'en ai un peu. Mmh. D'accord, je vais prendre donc 4 pièces pour moi. Et puis on prend 2 boudins noirs, s'il vous plaît. Pour 2 personnes donc. Voilà. C'est ça, boudins noirs. これでいい？こんぐらいで。ouais. おい。おいしい。おいしそう。Combien de temps on peut garder boudin noir? Alors, le boudin, là, il a été cuit tout à l'heure. Ouais. Vous pouvez le garder jusqu'à dimanche. D'accord, dimanche. D'accord, ok. Et ça sera tout? Ça, merci. Oh. Merci. Merci voilà. bien. Merci beaucoup. Bonne journée. Merci, au revoir. チーズはコンテ、ピザのコンテを買いたいんだ。チェダーもあるな。ピザに使いたいんだけど。こんにちは。J'ai besoin d'un morceau de fromage pour pizza. Qu'est-ce que vous ne... Pour la pizza? Oui. Alors, on peut mettre... Oui. Les bleus. Oui. Vous pouvez mettre... à la place du râpé, on peut mettre de la mozza. Oui. Ou sinon le comté peut-être, on peut Oui, c'est prendre aussi. D'accord. Et puis après, vous pouvez mettre tout ce que vous voulez, du chèvre. Oui, bien sûr, oui. Tout ce qu'on Bleu, tu vas manger Alors, donc, je vais prendre un peu de bleu. Bleu, oui. Celui-là, il est plus fondant. D'accord, ok. Et puis... Moi, je ne mettrai pas de comté. Vous voulez absolument en mettre? Moi, j'en mettrai pas. Ah bon? Après, c'est vous. Oui. Sinon, peut-être gruyère, ça fondant, ça, oui. C'est fond plus, mais c'est encore plus fort. Ah bon, d'accord. Si ouais. vous mettez à ce moment-là, vaut mieux mettre ça. D'accord, ok. Mais j'aurais mis autre chose que du comté. J'ai déjà des mozza, donc... Ah, ouais. Bah écoutez. Ouais. Comté, oui. oui, ça sera suffisant. Merci. おじさんはあんまコンテをピザには好きじゃない。そうね。私は好き。パサトゥ、メッシー。はい。メッシー。メッシー、ビアン。メッシー。ボンジョネ。ボンジョネ。オーバー。はい、たくさん買いました。買いましたね。まあ、3日分ぐらいだから。そうね。じゃあ帰りましょう。はい、帰りましょう。はい。
美味しそうでござる。ドレッシングをかける。お願いします。じゃあ、はい、僕切りますね。どうぞ。わーい。できました。じゃあサラダ食べよう。え？だってじゃあ僕野菜食べなきゃいけないでしょ。いただきます。はい、どうぞ。えい。ボーノ。何それ。ボーノ。誰？ボノ？うん、ボーノ。ユツ？うん、違う。どんな感じ？もっちもち。あ、もちもちなの。うん。美味しい。あ、ナポリピザっぽい感じよりもちょっともちもちになった。あ、パンピザっぽくなったね。うん、そういえばそうかもしれない。うん。サラダを取ったのにサラダは食べてないわ。少々お待ちください。食べます。どうどう。うん。美味しくない？うん。すごいよ、まみちゃんも。ピザ屋回転できそう。そう、俺も同じこと思った。なんか最近まみちゃんと考えることが一緒なんだよね。あら、うん、真似してきた。美味しいこれ。うん、簡単、すごい簡単なのにね。うん。今までパスタあれピザ作ったことあるの？うん。ない。でも全然簡単だった。混ぜるだけ。あ、そう。結構でもやっぱ小麦の質とかで全然味が変わってくるんだろうね、おそらく。多分ね。うん、アーティチョークも食べたら？あ、いただきます。すいません。こっちマヨネーズ、こっち溶かしバター、うん、俺は、うん、マヨネーズの方が好き。あ、ほら、うん、俺バターの方が好き。うん、あ、そう、うん、分かれるね。バター派。うん、マヨネーズ自家製だから、うん、それ関係ないか。やっぱり自家製のマヨネーズ美味しいよ。なんか、うん、なんかこうソフトだよね。なんかもうちょっとまったりしてる市販のものより。奥行きがある味に。どう、この言い方。味に奥行きがある。重ねて言うけど、また10月になったらね、さっきもあのオーナーのと話してたけど、うん、このオーナーとチャンピニオンが取れるから。へえ、うん。そんなこと言ったらみんなが来ちゃって私で泊まれなくなっちゃうからよ。ね、ここでもすごいいいよね、ほんとね、うん、だってまだ開いたばっかりだしね。いろいろ探したもんね、私が。うん、そうね、また何気なくいろいろあったね。 Wi-Fi がないとことかね。でもそれは聞いたら入れてくれるって言ってたじゃん。うん、でもさ、うん、その人たちが用意する Wi-Fi はさ、うん、なかなか心もとなくない？なんかさ、うん、ものすごい遅そうじゃない？いや、せっかく入れるならもうすごい早いやつにしようとか言ってもらう。そんなことないだろ。絶対そんなことないよ。なんかこうデイトレーダーみたいな。デイトレーダーそんな、デイトレーダーそんな早くないから。いや、そうじゃない。早くないと、なんか株買えないから。どうなのかな。デイトレーダーって早いのかな。まあ確かによく考えてみたら、だって、ちょっとインターネット回線が遅くて繋がらないですとかなったらやばいもんね。うん、今、50億の取引してるみたいな。うん、今売れとか言ったら、あ、すいません、今ネットがちょっと繋がってないですとか言って、しゃれなんだよ、もんね。えい、えいとかやってるうちに、あ、値が上がっちゃったみたいになるかもしれないじゃん。うん、だから、うん、もうそういう人も来ても大丈夫ですよっていうのにしましたとこ。そんなとこでデイトレードすんの、うん、なかなかいろんな場所があって面白かった。すごい悩んだけど、うん、ここにしてよかった。そうね、うん、つーさんあんまり乗り気じゃなかったけど。そんなことないよ。そんなことあるよ。え、でも俺どこが行きたいって言ってた？じゃあなんか、うん、あんまりパリから近いと あんまり休んだ気にならないとかってすごいブースされてる。そんなことないよ。いや、近い方がいいけど、うん、ただ50キロ圏内とかだとさすがにさ、なんかもうパリじゃんそれみたいな、うん、もうそうなってくるとなんかちょっとなって思ったけど。パリじゃないよ、50キロ圏内は。まあそうだけどさ、だから100、ここ何キロぐらい？100、うん、百何十キロぐらいでしょ。1時間半ぐらい、200キロ行かないぐらいでしょ多分、うん、まあ、そのぐらいちょうどいいよね。だブルゴーニュすごい良かったから、うん、だからブルゴーニュぐらいの距離感がいいなって思ってた。あそこ2時間ちょいぐらいだっけ。うん、うん、私は近い方が猫も大変な思いをしなくて済むし、何かあったら帰れていいなと思ったけど、うん、だって猫もすぐ慣れたじゃん。そうね、猫すぐだったね、うん、クルちゃんがもうトラはもう着いた瞬間からだからね、うん、着いた瞬間から大丈夫だからね、うん、ただクルコもでも2時間ぐらいだよね。2、3時間ぐらいでもうほぼほぼ、うん、あ、溶かしバターもいい結構。今思った。だから美味しいよって言ったら、意外と今俺ずっとマヨネーズやってて、うん、
あ、なんか例えばとかしバターもあると思って、とかしバター今行ったら、うん、悪くないじゃん。でしょ、うん、もうちょっと。なんだろうこれ、美味しい。うん、だからとかしバターも美味しい。私は最初とかしバター派だったんだ。あ、ピザ美味しいな。もっと食べたかったな。あら、もう一枚焼けるよ。本当？うん、うん、食べたいな。でもその前にサラダ食べて。サラダ食べる、サラダ。なんでもう食べ終わりました的なことになって美味しくてペロッと食べちゃった。なんかピザね。いや、そう、さっきの話に戻らせていただくんですけど、うん、やっぱりこういうところは、うん、ジットとかは、うんうん、やっぱりお料理ができると最高にいいよね、うん、俺もなんかありがとうって思った。だって現地のものをさ美味しく食べてさ、うん、それだけでなんかもう完結してんじゃん、うん、何にありがとうと思ったの。甘みこに対して。農産物？違う違う、農産物に対してはもちろんありがとう、天の恵みよとは思ってるよ、もちろん、うん、やでも本当にこうやって現地のものをさ、まあ、でもこういうとこは逆にさ、うん、お料理が好きじゃない人には地獄のようだそうね、やりたくないからね。そうやりたくないからね、うん、本当にね。でも長くさ泊まるんだったら、うん、やっぱりキッチン付きの方は絶対的になんかエコノミカルだし、うん、あとなんか毎回毎回外食だと辛いよね、うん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 、なんかブーダンノワールとかもね試したりとかできていいじゃんね、こういう方がね、うん、でも一回だから俺なんか、うん、お腹壊したじゃん一人でステーキ食べて、うん、あの時ああよくしとけばよかったって思ったもんね、うん、つまり俺が一人で来たら、うん、そういうことになってるってことよステーキを生焼きで食べてお腹壊して震えるっていう、うん、そうね、なかなかだよ、うん、なんで生焼けなんか食べたんだろうね。たけだけしい気分だったの？なんまあそれもあるけど、なんかこうこっちの肉はきっと新鮮だろうみたいなね。そんなスーパーでインターネットで。そうだね。いやそうだけど、なんかきっとこのやっぱ肉の本当の旨味を味わおうと思うんであれば、うん、やはりレア。アメリカ人。もちろんそうだけど、うん、あんななんかスーパーに。どんだけ置いてあるかわかんない肉じゃさ、厳しいよ。そんなじゃないよ。そんなにひどくはなかったよ。だってすごいひどそうだったじゃん、症状的には。いや、バーベキュー台でやるのと、うん、こう普通に家でこうさ、うん、フライパンで焼くのじゃさ、うん、多分ね、バーベキュー台の方が時間かかるんだよね、うん。そういうのもちょっと計算に入れずに、うん、よし、まあステーキだから2分だなと思った。よかった、食べなくて。あとさ、うん、ナポリ風とかさ、とパンピザってさ、うん、あんまり違いがないんじゃないかなってことは。What？ え？わかんない。あ、そんなことないか。ナポリピザってそんなにすごい薄くてサクサクじゃん。あ、パンピザはなんてもっと薄くしたらさ、こうナポリピザっぽくなるんじゃないのかな。うん、イタリアの多分人たちがなんか言ってくれるんじゃない。そのなんか、なんか作り方に圧倒的な違いがあるのかな、ナポリピザとか、そのパンピザってね。うん、なんかあんのかね、まあ、あんじゃない。ただ薄いか、うん、太いかだけの違いなんじゃない。でもそうなるとさ、じゃあどこからどこまでがナポリピザで、うん、どこからどこまでが、うん、そのパンピザなのかっていう線引きが難しいよね。じゃあナポリ作られたらナポリピザなんで、ナポリなんだからそこ、まあ、でもそこかもね、そこかもね。いやでもなんか美学とかあると思うんだよね、ナポリの人に。なんかナポリに言わせるとねみたいな。もしあと取って、あ、ここにしてないし、よいしょ。すごい、まるちゃんすごい、もう知ってる、うん、もう知った。で、この辺も取っちゃって。それどこで習ったの、それ。何を、どこで教えてもらったの、それ。え、別に誰にも教えてもらってないけど。え、自分で編み出したの。うん、なんかネット動画見たよ。あ、ネットね。これをこれにつけるのかな。うん、つけていいよ。贅沢な感じでね。贅沢だね、これ。私もバター塩。やっぱバターか。うん。ここが一番美味しいね。うん。これは美味しい。うん。やっぱ蒸す方が美味しいかもしれない気がする。うん、あと茎のこの中のとかも食べれるんだよ。このここ。うん。よかったね。アーティチョーク好きになったでしょ。うん、ああ、美味しかった。美味しかったよ、まみちゃん。今日も本当に毎日美味しいです。ありがとうございます、本当に。よかったね。ごちそうさまでした。ごちそうさま。Mm-hmm.